というか夕食、鴨鍋食べたいと思います。温まるしね。寒い。熱っ。うまかった。おはようございます。今、2月12日6時15分。セブンの豆腐とわかめ味噌汁を朝ごはんにしたいかなと思ってます。今日の朝食は味噌汁。ちょっともう一回寝るかもしれんけど、まあいいや。一応朝食食べる前に熱い。うまい。冬の朝に味噌汁いいですね。合うなやっぱ。インスタントですけど、インスタントでもうまい。うまい。あったけえ。
美味しい。うん。おはようございます。いい天気。今何時だろう、11時ぐらいかな。二度寝しました。今から撤収したいと思います。撤収前にちょっと自分の周り見て回ったら、ゴミ袋に入れたはずのゴミが結構落ちてたんですよね。まあ拾いましたが、みんなちゃんと捨ててるつもりでも結構ゴミが風で飛んだりするのかな。この辺も片付けの時に拾っていくといいと思います。まあ来た時にゴミ拾いすれば自分が出したゴミにもすぐ気づきますよね。撤収完了です。いい天気、眩しい。じゃあぼちぼち帰りたいと思います。